はい、お世話になっております、テッシーです。ドラゴンクエスト11続きをプレイしてまいります。ぬるっとぬるっとってやつですね。ぬるっとエキスとユグノア城の城の前ですね。行きましょう。レベル20 7246、まあまあですかね。まあまあってよくわかんないですけれども、まあ1万ゴールドをたまってきたら、まあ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 結構もう進んだなーって感じですよね。今までのドラクエからすると。でローさんがユグナ城跡って言ってましたよね。ちょっとまあここで目についたんで、これ1個取りましょう。とりあえずこれ めんどくさいっすねこれ。え、これ俺、え、そっか、これちょいとめんどくさいですね。まあ仕方ない、こういうところもある。馬じゃいけないよ、帰り道は馬じゃいけませんよっていうことですよね。で、で、結構遠いな。行きましょう。かぼちゃみたいのがいっぱいいる。採取できるもの、左になんかあるぞ。ん？あった。お、浄土結晶いいじゃない。うわわわ、来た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 。ダンスニードルか、あれ。覆面バニー、これ全員攻撃ですね。うわ、捨て身、少し結構下がるんじゃない。ああ、これまあまあボス戦じゃなくなったんでこれでいいかな。ういよ、一番右のバニー倒したい。いやまあ渾身切りでいいかな。渾身じゃなくてよかったかな。まあいいや、 OK。 バギーを唱えると、よしよしよし、渾身だけでいく、よしよしよし。これで多分シルビア、バイシオンですかね、シルビアのバイシオンをやればもっと攻撃力が上がると。こっちで、で上からもいけるみたいな。うへー、え、ちょ待って、こっちか。どうなってる、どうなってんの。ああ、ここは階段で、こっちからいけるっていうことなの。なんかツタみたいのがあるのかな。いや特にないな。あ、なるほど、ここそのまま上通れるってことか。はいはいはい、なるほどね、奥が深い。でまあ一番奥になんかあるぞと。採取できるものだけど、まあ、宝箱もなんかありそうだね。あれ、追いかけられてきて、まあ攻撃でいきましょう。あ、とかシルビア、バイシオン、前回ボス戦で使えばよかったね。全然そこまで思い浮かばなかったわ。今思い出したわ、バイシオン。これで、それでテッシーの渾身切りやってればもうちょっと楽に勝ててたかなと。爆裂剣、まあ楽、まあそんなにすごい危なかったわけでもないですけれどもっていう感じでしたよね。最後の方ちょっとやっぱりルカーニとボミエが切れちゃったんでね、ちょっと危なかったんですが、
まあ序盤の押しでなんとかできたんでよかったかな。あれ採取できる、ああ向こうこっちか。うわー気づかれた。ういー転生モンスターを思い出しますね。こいつ見るとなんちゅうかサボテンステーキの。ういーだ。ベロニカの暴走率が上がるって、まあ、セーニャもそうですけれども、なんかそんなに暴走しないんですよね。なんとなくですけど。よしよし、神が上がっていくと。あ、じゃあちょっと。ルーラで、まあ、戻るのも今テッシーとセーニャがゾーンに入ったんでちょっとできなかったクエスト、これをやりたいと思います。お入ってますよねゾーン。そうですよね。で夜にします。これでお休みです。夜まで。これでいけるでしょう。アンデッドマンでしたっけ。一気に行こう、一気に。いたちょっとクエスト一応。あ、ちょ待て、変なやつ来る。作戦で戦歴かな。これバンデルホンチオン、アンデッドマンを元気、聖なる祈り、安らげの道具もらえるやん。これも本当はやんないといけないんですよね。神が使えるビーストモード、まあ降りて、間違えた。ウィート、よしよし、こいつらしかいないと。で、あ、いきなり使えるね、聖なる祈り。回復力と守備力をかなり上げる。勇者の舞とかあるぜ。まあいいや、これでいいのか。これででも倒せるわけではないんですよね。いいよ、唱えると。あ、ここら辺の敵ももう結構楽ですね。倒れない、まあ、1ですね。もうダメ、あ、そうか、守備力が上がってるからか。 OK、 これでいいんすか。お、いいね。これで安らぎのローブがもらえると。あとカミュが使えるビーストモードを使ってワイバーンを倒すってなってましたけど、あれ誰でしたっけ。ビースト、これか。テッシーとセーニャか。きついな、この。あ、この人っすよね。びっくりした、マーク出てこなかったから。声が聞こえなくなりました。亡国を憂うような悲しみの声が。あ、誠にありがとうございました。各地でも起きています。はあ、はあ、OK、
多分これはセーニャですね。踊り子の服からやっと、おお強い。多分三河氏があれか、なくなるけれども。で、元に戻ると。まあ、ちょっとね、もったいないですけれども、まあまあ、いいでしょう。OK。じゃあ、グロッタじゃないね。グロッタじゃなくて、こっから行きゃいいのか。馬？馬がなくなっちゃうじゃないですか。グロッタから行くと。で、こっから行った方が早い気がする。馬速いっすもんね、なんだかんだで。こう行って、あとまあ向こう行ってって感じですもんね。こっち行って北行ってと。これでね、シンボルエンカウントじゃなかったらちょっと厳しいですけれども、普通の通常エンカウントだったらね、こっちから行った方が。ああ、でもこの小道長いな。 まあ大丈夫ですね。何が大丈夫なのかはよくわからないですけどもね。結構大丈夫ですねとか使っちゃうんですよね。あ、それで大丈夫ですねみたいな。まあ問題ないですねみたいな感じで。OK、 どんどん進む。で、ここで電電竜さんがいたとこですよね。宝箱はちょっとわからねえと言ってたとこです。いや、かわいいかわいい。走ってる走ってる。もうここ、そうっすよね。で、向こう行きの、なんか光ってる光ってる。あれ、光ってる。敵かい。寝てるし、ああ、ZZZ が、なるほどね。特技。いや、デインだね、もう。で、みんな、そう、ギラギラギラ。で、セイニャ、バギ。おし、一番早い。いいじゃない。寝てたマークか。よし、行こうか。あ、タケノコとかもしかして。で、まあ、こっち行って、これもうさっきのところですもんね。ここの上、ここ行けんのか。ここの上で、上が渡れると。そういうことですね。なんでこいつらがいるのかっていうのが謎なんですけどもね。どうやっていくんだろう。なんかあるな。ここなんか絶対あるよね。この前の宝箱につながってんのかな、もしかして。わ、結構成長してますね。大会で強くなったからかな。登れはしない。光ってんの使うのかね。結構入り組んでますね。なんかありそうなんですよね。まあ、いっかね。ちょっとストーリー進めます。ローも待ってることですし。カーブ使っちまった。おお、4体。素早さと攻撃力が上がると。爆裂剣いいっすね。捨て身、こいつ武闘家かね。捨て身とか爆裂剣とかで、いっとくか。
スピード。うわー、聖には戻ってる。いいね。逆にエロい。よし、逆にちょっとね、そんな気がする。こっち行きの、まあ、これで、んー、こっちか、どっちだ。ういー、いけるいける。あ、やっぱ速いですね、馬。よかった、馬でよかった。これで、すごい、うわ、ああ、悪魔の騎士じゃん、あれ。ストーンマンと同じ動きしてるわ。モノマネどっちがしてるか分かんない。よしよし、まあ冗談はともかく。ああ、キャンプがあるな。キャンプあって、こっちになんか採取できるものがあったで。ここ取れる。妖精、シルクソウ、蝶の羽。ここら辺にもなんかあったよね。おったあったあったあった。妖精の面か。あ、これもある。めっちゃ落ちてる。あ、ぬるったら、あ、ここにありましたね。オッケー。そうしたら、これはなんか取っとくかね。なんか向こうになんか一個ありますね。これは取っとくか。これ一回取っときましょうか。こいつは。お、来た。悪魔の騎士。かっこいい。でかい。え、めっちゃかっこいい。めっちゃかっこいい。お、悪魔の騎士さんですよね。鎧の騎士か。新切り、よっしゃー、 OK、 タックル。逆にそのセーニャが踊り子の服じゃなくなって、ちょっとセクシー、逆にセクシーというね、なんちゅうか、ジャージ、家でジャージ着てるだけの方が逆にそそられるみたいなね。ここは何も、ここやっぱ何もないと。問題向こうよ、向こう。向こうなんかあったでしょっていう。いいね、竹、マイナス4。マイナス4。シャーって、シャーって聞こえるからね。宝箱はどうでしょうか。あった。お、金貨見つけました。ありがとうございます。これね、人食い箱だったらまあまあまあって感じだったんですけどね。人食い箱一瞬開かないのかなって思ったら人食い箱だったっていうね。あ、でこっから戻るわけですかね。 OK、それでそれで、馬ちゃんは、いたいたいた。まあ降りて、乗り換えです。うわー、ブワー、チャチャチャ、追っかけてきた。まあ戦いましょう。この野郎と、火炎できる。うわ、カウンター、強い。カウンターほんといいっすね。 20% ぐらいでしょうかね。よし、倒した。 OK、 でキャンプ一回行きましょうか。一応キャンプの前になんかある。銀のコース機、あざす。
まあ、たまにはキャンプして、で、なんだってんだあのローとマルティナって野郎はみたいな感じでしょ、どうせ神は。ほら、やっぱとんだ食わせ者だったな、まんまとはめられたぜ。虹色の枝はあくまでおとりだ。あいつらの狙いはどうやら天使、お前であるらしい。なるほどね。行って確かめるしかねえと。まあ急ぎましょうと。空振りばっかじゃない。呪われてるしか思えないわ。確かに確かに。何なんでしょうね。火事。なんかあります？まあレベルアップはしまして、2倍打ち。まあ1回で2回作れるってことですよね。1回2回作れるっていうか。ブーメラン。大きな骨が足りない。お、鋼のブーメランいいじゃない。これはやればいいや。ムチもいいかな？ローズウィップ！まあいいや。バタフライダガー、両手剣。全然レシピないっすね。銀のレイピア、鋼の剣作ろうか。シルビア上がるしね。鋼の剣行こう。ふいん。よーし、頑張るでー。おちょうどいいんじゃないこれ。上下打ちかな。いや、2倍打ち。そうですね、2倍打ちで、ここ、うわ全然2倍になってなくねこれ。なってる。なってんのかなってないのかよくわかんないですね。これで入って、これ上下打ちでちょうどいい。ああ、でも上下打ちでも上と下でも、微妙に違ったりするんですねこれ。はあ、そういうこと。で、手加減で、よし、これ入るか。うわあ、よかった、仕上げる。 OK。危なかった。ちょっと怖かったね。よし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 。プラス1、よかった。ありがとうございます。とりあえず、1個でいいかな。シルビアちゃん、山賊サーベルかな？あれ、あった。よし、上がる上がる。いいね。神は、山賊装備できるけど、まあまあまあいいでしょう。ブーメランで。休もう休もう。朝まで。オッケー。いい感じ、いい感じ。お、バーベキュー10回行ったものに怒られる称号。ありがとうございます。で、で、ゆぐのは、ゆぐのは。ユグノアに、ユグノア。お前、昼、朝も活動してんの大変ね。夜だけかと思ったわ。来た来た来た。ここよ、ここ。え、城下町？え？城下町ないでしょ。ちょっと待って、宝箱が見えたんですよね、向こうに。あ、オークさんいる。うわぁ、びっくりした。これいるじゃん。デスなんとかですよね、この人。人じゃねえけど。2回攻撃やってくるやつじゃない、これ。あ、そう、デスフラッター。懐かしい。1回攻撃だった。雄たけびを上げた。ミス。かわいい。鳥さんかわいいな。みんなバグ使う。どうしよう。デスフラッターっすね。とりあえずはね。ゴースト。
オーク。おお、いいね。いやー、デスフラッターはね、全滅させられたような、どうだったかな、させられそうになったのかな、したのかな。結構やばかったっすからね、あいつはね。俺は関係ねえと鎧の騎士が逃げていく。ここよ、ここ、これ、ちょっと気になっちゃいますね。ローさんに会うのは後にしようかな。どっから入るんだ、こっから、あ、こっち、え、あ、こっちか、普通に入れますね。で、ここを登って、ここなんもない、なんもない。で、ここか、あった、命の木の実、ありがとうございます。使おう使おう。浄土結晶はいいっす。命っち、あった。とりあえずというか、まあ主人公はですね、行きましょう。おお、5上がった、いいじゃない。飛び降りた方が早いな。うい、これできんのも面白いですね。もういる、もういるんかい。ガガガ、くちばし、くちばし。ピオラ、やっぱ速いですね、スピード。で、デインですね。もうバギギラでみんな行こう。そう、バギラ、バギラ。なんでなん。そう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 。うぃ。C が結構速くなってるから。これで、とどめ。よし。魔法がね、ガンガンに使えるのが大きい、本当に。キアリク。よし。あ、向こうに魔法の鍵みたいなのがあるね。ちょっと石、まあ、いっか、後でですね。で、ここっすよね。はい。そうしたらですね。お、ここの景色もなかなか、どうして。馬ちゃん、いいね。向こうがもうボロボロに滅ぼされちゃったってことですよね。おお、どうしたどうした、大丈夫かい。ほい、そうしましたらね、次回ローに会いに行きたいと思います。動画の移動をよろしくお願いいたします。テッシーでした。失礼いたします。